はじめまして。私はユナです。日本から来ました。よろしくお願いします。タジャハオ。皆さんこんにちは。私はユナです。今日は日本語での自己紹介についてシェアしたいと思います。日本語を勉強するときにまず最初に学ぶのが簡単な自己紹介だと思います。今回は教科書に載っている正しい日本語の自己紹介ではなく、日本人が、あ、この人の日本語は自然だなと思うようなネイティブっぽい自己紹介フレーズを紹介したいと思います。まずは簡単な自己紹介をしますので聞いてください。はじめまして。私はユナです。日本から来ました。よろしくお願いします。おそらく初級で習う自己紹介はこんな感じですよね。でもこの表現は日本人が聞くと少し不自然で、あ、外国の方なのかなと感じます。もちろん文法は間違っていませんし、正しい日本語ではあるんですが、日本人はこういうふうには言いません。では、私がいつもする自己紹介をしてみます。あ、どうもはじめまして、ユナです。よろしくね。あ、どうもはじめまして、ユナと申します。よろしくお願いします。どうですか？気づいた方も多いと思いますが、一つ目はカジュアル。二つ目は少しフォーマルな場面での自己紹介です。結構簡単じゃないですか？では詳しく見ていきましょう。まずどうもはじめまして、これはどうももしくははじめましてだけでも OK です。続いては名前を名乗るときです。名前を言うときは私はや私の名前はは基本的には使いません。名前とです、これだけでいいです。丁寧に言いたいときはと申しますを使います。この申しますというのは言うの謙譲語で敬語の一種です。謙譲語とは自分の行為をへりくだって言う場合に使うものです。敬語に関してはとても複雑なのでここでの説明は割愛します。ニックネームで呼んでほしい場合は名前を言った後に何々と呼んでください、何々と呼んでくださいと言います。そしてどこどこから来ましたと出身地を言う人がいますが、これは言わなくてもいいと思います。むしろ言わない方が自然です。名前を名乗ったらその名前から外国の方だと推測して相手の方から出身地を聞かれることがほとんどだと思います。なので聞かれたら答えるようにすればいいと思います。聞かれる時のフレーズとしてはどちらの方ですか、もしくはご出身はどちらですかと聞かれることが多いと思います。答える時もどこどこから来ましたよりも国名とですと答える方が自然です。例えばどちらの方ですか、日本です。ご出身はどちらですか、日本です。こんな感じです。で、軽い自己紹介が終わってその後に続く会話で職業を聞かれたり趣味を聞かれたりするかもしれませんが、その場合も基本的には私は使わない方が自然です。例えば今何をしてるんですかと職業を聞かれたら貿易関係の仕事をしています、もしくは貿易関係ですだけでもいいと思います。で、趣味について言うときも私の趣味は何々ですってよく聞くと思うんですけど、これは少し硬い印象があるのでもっとこう自然に言いたいときは何々が好きですっていいです。例えば映画を見るのが好きです、旅行が好きですみたいにシンプルに何々が好きで OK です。この方が自然な表現だし言いやすいです。
多分これは中国語でもそうですよね。で、何々が好きですを少しアレンジして、普段何々するのが好きです、これも結構使います。例えば、普段はドラマを見るのが好きですとか、普段は漫画を読むのが好きですみたいな感じです。あと、中国語ではニーナって使いますよね。日本語で言うと、あなたはにあたり、同じ質問を繰り返さなくていいので、とても便利な言葉だとは思うのですが、日本語ではめったに使いません。なぜなら、これを使うと少し失礼にあたるからです。あなたはと聞かれると、少し距離を感じる人もいれば、不愉快に思う人もいます。仲良くなりたい相手や、仕事上でいい関係を築きたい相手に対しては、あなたは使ってはいけません。相手の名前が分かっていれば、その相手の名前で呼んでください。例えば、今は病院で働いています、あなたはではなく、今は病院で働いています、ゆなさんは、このように言います。今回紹介したのは1対1の場面での自己紹介です。例えば、大勢の前での自己紹介なら、最初の挨拶で、皆さんおはようございますや、皆さんこんにちはと言ったりしますし、よろしくお願いしますを、どうぞよろしくお願いいたしますと丁寧に言ったりもします。そして、今回紹介したのはあくまで私の感覚で、教科書などの自己紹介が間違っているわけではありません。なので、自分の言いやすいように自己紹介をして全く問題ありません。ただ、より自然な挨拶、自然な自己紹介を知っておくと、実際に日本人と交流する際に便利かなと思い紹介しました。今後もこういった日本語の自然な言い回しを皆さんにシェアしていきたいと思います。それでは、今日の動画は以上です。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。